The three wisest men, Buddha, Leonardo da Vinci and William Shakespeare, write in the same way as follows. Love is an ultimate goal for humans to live for, and so it is, I am convinced now. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Buddha says, just as a mother would protect her only child with her life, even so let one cultivate a boundless love towards all beings. Leonardo da Vinci writes like this, a life without love is no life at all. And William Shakespeare writes as follows. Love is heavy and light, bright and dark, hot and cold, sick and healthy, asleep and awake. It's everything except what it is. What is Leonardo for humans? His words are the words of Jesus Christ after 1500 years. 人間にとってダ・ヴィンチというのは何か。彼の言葉はそのまま1500年後のイエス・キリストの言葉ということになります。広島やし、浜松市、ジャパン。As you cannot do what you want, want what you can do. あなたが望むようなことをあなたができないようであれば、あなたができるところのことを望みなさい。It is easier to resist at the beginning than at the end. 初めに拒否することの方がね、後になってから拒否するよりも楽なんだよ。Anyone who conducts an argument by appealing to authority is not using his intelligence, he's just using his memory. 権威を母さんに来て議論を吹っかけてくる人というのはね、自分の知性を使っているんじゃないんだよ。ただね、彼は自分の記憶を使っているだけなんだよ。I love those who can smile in trouble, who can gather strength from distress and grow brave by reflection. 困難な時にあってもね、笑っている人が私は好きなんだよ。そういう人はね、落ち込んでいてもね、その中から力を蓄え、そしてその反射としてさらに勇敢になっていくもんだよ。Nature never breaks her own laws. 自然というのはね、自然の法則を決して破らないものなんだよ。Life well spent is long. 上手に生きた
人生というのはね、長いもんなんだよ。Where the spirit does not work with the hand, there is no art. 手で作ったものであってもね、精神の入っていないものはね、それは芸術ではないんだよ。Poor is the pupil who does not surpass his master. 自分の先生をね、超えることのない生徒というのは哀れなもんだよ。Learning never exhausts the mind. いくら学んでもね、それでもって心が疲れるということは決してないんだよ。Tears come from the heart and not from the brain.涙というのはね、心から出てくるものなんだよ。頭の脳みそからではないんだよ。Learning acquired in youth arrests the evil of old age, and if you understand that old age has wisdom for its food, you will so conduct yourselfin youth that your old age will not lack for nourishment. 若い時にものを学ぶということはね、年を取ってからの邪悪さを取り除くためなんだよ。もしあなたがね、年を取ることは食べ物としての知恵であると理解しているならね、つまりね、若い時にそのように行動しなさいよ。年を取ってからの栄養に困らないようにね。Art is never finished, only abandoned. 芸術には決して終わりはないんだよ。終わりがあるとするならね、それは放棄した時のことなんだよ。 Painting is poetry that is seen rather than felt, and poetry is painting that is felt rather than seen. 絵を描くということはね、感じて書くというよりも見て書く詩のようなものなんだよ。そしてね、詩というのはね、見て書くというよりも感じて書く絵のようなものなんだよ。 There are three classes of people: those who see, those who see when they are shownThose who do not see. 人間には三つのクラスの人がいるよ。ものを見る人、見せられた時にものを見る人、そしてね、全くものを見ない人。An archConsists of two weaknesses, which, leaning on each other, become a strength. アーチにはね、二つの弱さ、つまり柱で成り立っているんだよ。つまりね、互いに寄りかかることによって力を得ているんだよ。
The fox, when it sees a flock of herons or magpies or birds of this kind, suddenly flings himself on the ground with his mouth open to look, as if he were dead, and these birds want to peck at his tag, and he bites off their heads.キツネはね、サギにせよ、カササギにせよ、あるいはそんなような鳥にせよ、そうした鳥の群れを見つけるとね、突然自分の体をね、口を開けたまま投げ出すものなんだよ。あたかも死んだふりをしてね。そしてね、鳥たちがそのキツネをつつこうとすると、突然起き上がってその鳥の頭を噛みちぎってしまうものなんだよ。It had long since come to my attention that people of accomplishment rarely sat back and let things happen to them. They went out and happened to things. これはね、長い時間をかけて分かったことなんだけれどもね、何か物事を成し遂げた人というのはね、めったにひるまないものなんだよ。物事をしてね、自分になせるままにはさせないものなんだよ。そういった人たちはね、外に出て、そしてその物事に向かってことを起こしていくもんなんだよ。I awoke only to see the rest of the world is still asleep. いつ目を覚ましてもね、他の人たちはまだ皆眠っていたよ。For once you have tasted flight, you will walk the earthWith your eyes turned skywards, for there you have been, and there you will long to return. 一度空を飛んだという経験があるとね、あなたはいつも自分の目を空に向けて歩くようになるものさ。だってね、あなたはそこに行ったことがあるんだから。そしてね、あなたはね、そこへ戻ることをずっと恋い焦がれるようになるよ。Time abides long enough for those who make use of it. 時の流れというのはね、それを利用する人にとってはね、十分長くそこにあるものなんだよ。レオナルド・ダ・ヴィンチ or Jesus Christ after 1500 years left a number of aphorisms to us humans. 1500年後のイエス、レオナルド・ダ・ヴィンチは多くの格言を人間に残しました。広林、浜松市、ジャパン。愛のない人生というのはね、全く人生ではないんだよ。人間にはね、三つの階級があるんだよ。物を見る人、あるいは見せられてから見る人、そして全く見ない人。
精神を完成させるためにはね、芸術の科学を学びなさい。科学の芸術を学びなさい。そして、物の見方を学びなさい。すべてのものは他のすべてのものと関係しているんだよ。朝、目を覚ました時にね、私はまだ他の世界は眠っていることを知るよ。人体が持つ絶妙さはね、どんな発明にも勝るよ。それ以上簡単でもないし、それ以上まあ難しくもないよ。つまり、自然が作ったものだよ。その自然が作ったものにはね、何も欠けていないし、何も余計なものはないんだよ。議論をしていてね、権威を持ち出すような人はね、結局は自分の知性を使っていないんだよ。その人はね、ただ自分の記憶を使っているだけなんだよ。私はね、どうやって生きたらいいのかということを考えていた時にはね、私はどうやって死んだらいいのかということを考えていたんだよ。その人が最も苦しむ欺きというのはね、それは自分自身の意見から生まれるものなんだよ。私は神と人間を怒らせてしまったよ。だってね、自分がした仕事は、それがあるべきクオリティにまだ達していなかったからなんだよ。充実した日を過ごした夜というのはね、幸福な眠りを誘うものだよ。経験というのはね、間違いを起こさないものなんだよ。ただね、その人にないものをね、その人に期待することによってね、つまりその判断が間違いを犯すものなんだよ。自分自身を支配すること以上の、あるいはそれ以下の支配というものはないんだよ。ダビデ・ラザレッティさんという方からこんなメールが届いています。林兄弟よ、あなたはダヴィンチが時局の逆転についての予言をしていたのを知っていますか？それについて述べた論文をここに紹介しておきます。ダビデ・ラザレッチより。1500年後のイエス・キリストが、なんと、予言を残していたというのです。紹介していただいた論文にはこうあります。ダヴィンチは地球の時局の逆転についての予言をしていました。ダヴィンチはビル・ゲイツにも愛された
素晴らしい芸術作品だけではなく、数は少ないですが、文章及び格言の形で予言を残しています。ダ・ヴィンチの言葉をそのまま時局の逆転と取るかどうかについては議論の余地がありますが、確かにそのような言葉を残していました。すべての要素が今や世界の中心で反対側に回転し、一緒に混ざり合うのが見られるであろう。空と何々が南の部分が寒い北と逆転する。人間も植物も他の他の要素のように、直ちにエミスフェリオ、つまり半球を交換する。レオナルドがいつこれらすべてのことが起きると言ったかについて、レオナルドはそれについては何も示唆していないので、それをここで私たちは判断することはできません。が、しかし、一連の目次的な記述内容からして、こうした混乱状態が起きることは確かであると考えています。それに続く文章は、文法的には翻訳されていませんが、次のような事実を確認しているものと考えられています。つまり、ダ・ヴィンチは私たちが人類の歴史において特筆すべき大災害の事件と話しているようなことについて、その確認をしているのではないかということです。断片的にしか残っていませんが、レオナルドが残した予言を拾ってみます。多くの死が怒りとともに、何々し、生き物を結びつける。死者が生きているものを異なった場所で運んでいるのを見るだろう。葉っぱのない植物が残り、川がその流れを止めるのを見るだろう。そして大きな森の木々はその姿を灰に変えるであろう。水と動物は熱湯の中で死ぬであろう。地球の終わりには何日もの間のために赤くなるであろう。これらのことが時局の逆転とともに起こるだろうということです。つまり、そのことについてダ・ヴィンチは、惑星について現代的な科学知識のない時代に明確に述べているということになります。そしてこの磁場についての出来事は、惑星サイズの惑星の接近によって前日のように突然起きるということです。と、その論文にはあります。先ほども言いましたように、ダ・ヴィンチの言葉をですね、時局の逆転と取るかどうかについては、議論があるというよりも、私は疑問に思っています。が、しかし、レオナルド・ダ・ヴィンチ、つまり、1500年後のイエス・キリストが、このような、目次的な暗示をですね、残していたというのは、大変驚くべきことだと考えています。
人がね、自分のことをどういう人間かって決めつけてくるのは君の悪いことだよね。だってさ、自分だって自分のことが分かっていないんだからね。自然はね、自分で決めた法則を決して破らないものだよ。一度空を飛ぶ楽しみを味わった人はね、いつも空を見て歩くようになるもんだよ。そしてね、あなたはね、その空にまた戻りたくなるものだよ。常識などというものはね、他人のセンスで物事を判断することを言うのだよ。単純であること、それが究極的な洗練さということになるんだよ。他の人がね、垣間見て、それで終わるようなものをね、芸術家というのはしっかりと見るものなんだよ。私はね、何でも急いでするということが好きなんだよ。ただ、知るだけでは十分じゃないんだよ。私たちはそれを応用しなければならないんだよ。そしてね、喜んでいるだけでは十分ではないんだよ。私たちはそれをしなければならないんだよ。飽き飽きするくらいなら死んだ方がマシだよね。でもね、私はね、他の人たちに奉仕することについてね、飽き飽きすることは決してないよ。人間が動物たちを殺している間はね、人間は人間を殺し続けるだろうね。つまりね、人間が動物を殺しているのを見てね、それを良しとする人たちはね、一方で人間が人間を殺すのを見るのを良しとするだろうからね。以上が1500年後のイエス・キリストの言葉ということになります。そしてその精神は1600年後のイエス・キリスト、つまりウィリアム・シェイクスピアへと引き継がれていきます。バイ。